よし、本日水曜日ポイントでやっていきます。今日はいつもだったら水曜日なので朝練して午後夜に舎人公園行ってポイント練やるルーティンなんですけど、今日はちょっとね午後っていうか昼から夜まで仕事が入ってしまったので舎人公園行けないということで単独でポイント練習しようと思います。いや一人でやるのすごいね嫌なメニューなんですけど、いけるかな。調子見ながら少し練習の量質を落としてもいいかなと思ってます。暑いしね、めちゃくちゃ暑い。今軽く1キロアップしてきただけでしんどすぎる。正直できる気がしてない。あ、メニューが今日は1000プラス2000です。全て1キロ2分50ペース。つなぎは400ぐらいを4分ぐらいかけていいかなと思ってます。4分かけすぎかな、3分ぐらいでつなげればいいかなと思ってます。ただこの練習2週間後に控えてる 3000m TT の8分30に向けてのなんかこう意識作りみたいな感じなんですけど、いける気がしないんで、まあやれるかどうか微妙なんですけど、とりあえずやってみます。ただまあこれやれなくてもね、金曜日のマローカップ大阪に行くんですけど、その金曜日の大阪マローカップのペーサーが3000を8分40で引っ張るっていうのがあるので、まあ最悪ここを外しても切り替えてマローカップのペーサーで、まあ8分40なんで2分52、3ぐらいのペースなんですけど、まあそこで代用しようかなというような作戦です。なんでまあ今日気楽に行こうかなと思ってます。行けたら行けたでいいけど、行けなかったらまあこれを調整の一環と捉えて金曜日のマローカップのペーサーで、まあこの練習の代用するというような感じで行きたいなと思います。よし、まあ、今日行けたらどうしよう。金曜日マローカップ、まあ、そっちもそっちで行けたらいいか。まあ、多分今日行けないな。だいぶ日が照って暑いんで、今時刻9時なんですけど、暑いすごく暑いので、とりあえず10分15分ぐらいジョギングして体の状態チェック、頑張ります。爆発、じゃあ集中頑張ろう。よし、気持ちいい気持ちいい。じゃあ頑張ろう。はあ、やばい、取れてなかった。 1000m 1本割り2分54秒オーバー。うえ、しんどい、暑い、暑すぎる。さすがにこれきついな。大阪のマローカップもう日中にあるんで、このぐらいの暑さになるんじゃないかなっていう感じなんですけど、いやこの中走るのきついだろうな。頑張りましょう。とりあえず私あと20001本ですね。暑い中頑張りましょう。マローカップ大阪もしっかり盛り上げさせていただきたいなと思います。まあ、記録を狙いに行くというよりはレースっていうモチベーションが上がる、練習っていうふうに思ってもらえればいいかなと思います。いや熱中症にだけは気をつけたいですね。頑張りましょう。きつすぎる、やばい。1000が2分54 2000が6分2全然ダメ、もう体が動かない暑さがやばい。まあ感覚的には全力ですね。もうこれ以上上げれないってぐらいのペースではやりました。なのにカロスさん、それはないぜ。トレーニング負荷低い、トレーニングの焦点いけち。いやもうめちゃくちゃ無酸素だったんですけどって感じですよ。生き地じゃねえよこんなん。本当ですかカロスさん、私結構全力ですよ。 TT に近かったんですけどね。信用ならんわ、心拍数は。
ただいま。Watch the sunrise on the floor. Just remember all the love you belong to me. See the marketplace here. Send me photographs. You belong to me. I'll be so alone without you. よいしょ。あっち。暑かった、くそ。